始まりました。すだちくんよろず相談所です。今日も元気いっぱい相談ごとね、解決していきましょうね。はい、ということで本日今いる場所がですね、徳島県庁1階のすだちくんテラス、ね、これかわいい、後ろにもすだちくんテラスって書いてる藍染めのねやつあったりするんですけど、あったよねこういうところちょっと徳島県民なんですけど、ちょっと勉強不足ですみません。そのすだちくんテラスからお届けしたいと思います。で、今回の第2の方がこの方です。どうぞ。あれ、すいません、ちょっと依頼人の方がちょっと到着が遅れてるみたいなんですけど、はい、依頼人の方すいません、いらっしゃいますかね。あれすだちくんが今回依頼人、あららら、自分で応募しちゃってどないしたの、びっくりした。え、すだちくん今日依頼、自分の企画に自分で応募するっていうまさかの快挙を遂げましたけど、今日依頼ごと何ですか。はい、そうだ、なになに、びっくり。はい、じゃあ出ました。オリーブくんに30年ぶりに会いたいんじょ。ちょっと待って、え、デビューが、あ、デビュー一緒、そっかそっか。オリーブくん、私ちょっと詳しくは知らないんですけど、東四国国体の時にね、30年前にすだちくんと同時にデビューして、この国体を盛り上げたというオリーブくんですよね、香川県のねそのすだちくん30年間じゃ全く会ってないの、あれから。あ、マジでなんかね、コンビでこう頑張ってよ、ね、国体盛り上げようって活動してたけど、全く会ってない。仲悪かったな、これは、もしかして。なんか、あ、そんなことない。仲はいいけど、でも私もね、セカンドストーリーっていうコンビで2018年まで活動してたんですけど、私、連絡は取ってるよ。私も相方に会ってはないんやけど、連絡は取ってるんですけど、連絡すら取ってない。ちょっと、あ、連絡も取っていないということで、ちょっとこれは会いに行けるか怪しいんですが、ちょっとスタッフさん、なんか会いに行けるような手がかりとかってあったりしますかね。ちょっとオリーブくん活動してるかどうかわかんないですけどえ、大丈夫、すだちくんはねこんな感じで元気いっぱい活動してますけど、ちょっと会えるかどうかわかんないですけど調べてみます。あ、調べて、会えるかちょっとかなり不安なんですけど、ちょっとオリーブくんがただいまもご健在なのかどうかっていうね、ちょっと私も頑張って探したいと思いますので、すだちくん行きましょうか。はい、頑張るぞ。オープン。東四国国体のマスコットキャラクターのオリーブくんについてご存知ないですかね。はい、ちょっとお会いすることってできますでしょうか。はい、よろしくお願いします。移動してきましたけど、ここは香川県の高松市にあります香川県教育委員会ということで、はい、めっちゃね、ちょっと緊張するね、教育委員会って聞くとね、はい、なんでここに来たかと言いますと、スタッフさんが調べてくれたところ、国体のキャラクターなので、保健体育を所管してるのが、まあ、教育委員会じゃなかろうかと。で、ここにオリーブくんがいるかもしれないということで、はるばるやってまいりました。ではですね、
ちら中に入ってオリーブ君いるか確かめてみましょう。よいしょ。ではオリーブ君探すぞ。すみません、失礼しました。どうもどうも、どうもこんにちは。オリーブ君ではないですね、オリーブ君じゃないです、ね、私香川県教育委員会の石川と言います。石川さん、はい、オリーブ君は見た目で、ね、変わったのかなと思いきや見た目がない。オリーブ君どこにいるんですか、ね、はい、オリーブ君こちらにいますので、今ちょうど上がってきてると思いますので。あ、本当ですか。はい、もう上がってくるかなと思います。早速会うことができるかもよ、須田地区。はい、ね、30年ぶりやから。あ、お、なんか、あ、あ、あ、オリーブ君来ました。須田地区だよ。抱擁を交わしております。もうすごい、30年前の、ね、東四国国体を盛り上げた2人ということで。本当そうですよね、はい、いやすごい。でもオリーブ君大きいですね。結構スタチ君より身長高いですし、なんかお洋服も変わりました。そうですね、今日のこのオリーブ君の服はですね、香川県の冬の国民スポーツ大会の選手団が着ているユニフォーム。はいはいはい、でこの間も仏壇高校式があって、はい、香川県選手団を激励したところなんですよ。そうなんですね、はい、あ、じゃあオリーブ君自体活動っていうのも結構今まではされたり。いえ、もうね、東四国国体が終わって30年長い眠りについてたんですけども、つい最近、はい、その眠りから覚めまして、ついこの12月にやったやつ で久しぶりに動いて。はい、そうなんです。これでもこれだけ元気なんですね。そうなんです、やる気満々です。やる気満々で、今日は須田地くんも来るということで本当に楽しみにしていました。ありがとうございます。毛量はすごいですね。そうなんですよ。でもね、30年経ってるのでちょっと抜け毛の方が抜け毛の方がひどくです。須田地くんちょっと抜け毛がすごい。この辺がね、確かにちょっともう今にも抜け落ちそうな。そうなんです。あー、須田地くんね、ちょっとなんか同窓会みたいになってますけどね、抜け毛が多くなったねとか、須田地くんもね、ちょっとお顔が変わったりだとか。そうなんです。はい、あの可愛く、あの垢抜けた感じになったりで、本当30年越しにこれ再会できて、お互いめっちゃテンション上がってますね。はい、須田地区は今回ね、オリーブ君に会って、はい、やりたいこととかあるんかな、どうなんだろう。え、何かあるんですか。ちょっと会うだけじゃなくて、はい、はい、あ、じゃあちょっと先生に傍観して、はい、ちょっと見せてもらっていいですか、須田地区。はい、2人東四国国体をやろう。再開してこの勝負を挑むという。すごいですね、やる気満々ですね。やる気満々。あ、オリーブ君がなんか肩を回してますけど、もうボコボコにやるぞぐらいの感じで。ちなみに当時あの国体で2人共演してますけど、はい、当時もやっぱりこうスポーツがかなり白熱したんですね。そうですね、東四国国体の時はもう香川県、徳島県それぞれ本当に頑張ったんですけども、結果ね、当時は香川県が1位ということで、あ、徳島県が2位ということだったので。なるほど、それもあって、はい、ちょっと須田地くんがメラメラ燃えてます、ね、燃えてます、はい、今回はリベンジかなっていう。リベンジですね、はい、ではですね、このやる気満々な2人、実際ね、2人で東四国国体再現してもらおうと思います、はい、引き続きよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。頑張りましょう、頑張りましょう。さあ、ということで移動してきましたけども、こちら体育館でございます。でちょっと感動の再会でちょっとお茶でもしに行くかなと思いきや、まさかの国体を再現するということで、はい、2人にはね、頑張ってもらいたいと思います。はい、もうやる気満々ですね。2人ともやる気満々なんで、ちょっとせっかくなんで開会に先立ちまして、はい、選手先生なんかをね、2人にしてもらおうかなと思います。はい、じゃちょっと前出てもらおうかな、2人に。はい、はい、じゃあ私が代弁します。先生、須田地くんとオリーブくんは30年ぶりに再会したのを記念しまして、正々堂々と戦うことを誓います。はい、以上です。2人とも誓ってくれました。ではですね、今回競技いろいろ2人にね、体を動かしてもらおうと思ってますので、はい、
じゃあまず一つ目の種目参りましょうか。では頑張ります。おじゃあまず最初の対決はフリースロー対決でございます。いやー、これバスケットボールね、両者持ってくれてますけども、じゃあ、2人とも5球ずつこうゴールに向かって投げてもらって入った本数が多い方が勝ちと、はい、ルールでね、いきましょうかね。頑張ってオリーブ君どうでした？やっぱオリーブ君は運動得意な感じですか？体作って、はい、30年間眠っていたにもかかわらず、はい、もうふつふつと元気いっぱいですので、はい、もうスナチ君もすごい時は水上スキーとかもねやったりすることもあるので、頑張りましょう。頑張ります。はい、では、どっちから先にやりましょうか。あもう有無は言わさずもオリーブ君が、あ、いい数字の先オリーブ君行ってもらって、あ、優しい。ではオリーブ君先に行ってもらいましょうか。頑張りましょう。勝利ということになりました。では、パスをどうぞ。
ですね、続いて2種目目参りましょう、はい、さあ続いての種目が綱引き対決でございます、はい、頑張っていきましょう、ね、頑張りましょう、はい、もう2人とも準備万端でございますが、はい、この白のね印のところが、はい、赤色のラインのところまで行くと、勝利ね、はい、はい、ではでは今回は一発勝負で一発勝負でいきたいと思います。はい、オリーブくん勝ち、オッケーオッケー、綱地くん、オッケー、よし、頑張るぞと言っております。はい、では早速参りましょう。はい、それでは綱引き対決、よーい、頑張れ。さあ、始まりました。頑張りました。本当に頑張ります。一緒に頑張っております。真ん中がもうなかなか動かないですね。はい、続いての種目参りましょう、はい、さあそれでは最後の競技となりました、はい、いよいよ最後ですね。いよいよですね、はい、はい、最後にやっていただくのはぐるぐるバットかけっこ競争でございます。なんだこの競技は。楽しそうですね。楽しそう、はい、新たな国体の競技となるのか、はいはい、あ、もうオリーブくんも興味津々に見ております、はい、このバット、このバットを持ってぐるぐると10回回ってもらいます、はい、10回回って大丈夫ですかね。頑張ってすごい、めっちゃ不安な顔してるんですよ。めっちゃ笑ってますけどすごい不安ですね。ですよね、はい、で回った後に 30m 先のゴールテープの方まで走っていきます。はい、さあ、もう今引き分けになってるので、そうですね、1勝1敗なのでこれで勝負が決まるということで、はい、はい、非常にドキドキします。では2人とも最後の戦いですが大丈夫かな。はい、 OK、 どうかな、よし、やる気満々ですね。はい、ではお互い頑張っていただきましょう。それでは石川さん、よろしくお願いします。はい、それではいいですか、準備はいいでしょうか。それではいきます、よーい、1、2、3、やりました、イエーイ、ということで
すだちくんすごい最後追い上げたんですけど、最後頑張りましたね。頑張ってますよ、すだちくん。あ、あ、グータッチ勝負してる。グータッチ。はい、負けたとしても、本当にすだちくん、楽しみながらやりましたからね。そうですね。いや、でも30年前も、うん、あれですね、あの香川が、はい、そうですね、30年前も香川が1位でね、徳島が2位ということで、はい、はい、今日はちょっとね、リベンジされるかもっていう、危なかったですけど、なんとかオリーブ君最後していましたね。まあ悔しいけど、でも本当にオリーブ君すごかったね。すだち君はリベンジならずだったんですが、でも本当に会えて嬉しいなとすだち君も思ってると思います。はい、本当に今日はどうもありがとうございました。オリーブ君も喜んでます。これからもね、よろしくお願いしますね。お互いに、はい、盛り上げていきましょう。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、すだちくん、オリーブくんと遊ぶことができてよかったね。うん、あんなにテキパキ動けると思わなかった、オリーブくん。久しぶりに目覚めたのにね。でもすだちくんもバリバリと動いて頑張ってましたね。今回のすだちくんからの相談なんですけど、スタッフの皆さんも頑張ったし、私ハセちゃんも頑張らせてもらったし、すだちくん自身も頑張ったと思います。ではすだち、評価30個中すだちくんいくつでしょうか。じゃーん、出ました、すだち70万個。おー、すごい、徳島県に芸人すだちを配りたいんでしょと。ということで、本当だね。私の県民全員にすだちにね、美味しいすだちを配るぐらい感謝の気持ちを伝えたいということでございます。いやいやいや、すだちくん本当にいい企画だったね、これ。すだちくんよろず相談所ということなんですけど、まあ、今回の相談を除くと、すべてで22件で相談事あったんですけども、見事皆さんから高評価いただきまして、すだちの評価数が331,022個ということで、これ追加したらどえらい数になるけどね。本当にたくさんの方に触れ合うことができました。これからもね、30周年を迎えてすだちくん、これから31年、32年、33年、34年、もーっと、ね、まだまだ頑張っていこうと思いますので、引き続き徳島県民の皆様、そして県外の皆様にもすだちくんの、ね、素晴らしさを知っていただきたいなと思います。ということで、同い年コンビのすだちくん、ハセちゃんで今回の企画を頑張りました。ということで、すだちくんよろず相談所、今回で一区切りとなります。最後までご覧いただいてありがとうございました。以上、すだちくんよろず相談所でした。